豊島かなんかに、そっから動いちゃダメよ、おとなしくしてなさいなんてなことは言われたいじゃありませんか。小遊三でございます。昔から仲のいい夫婦は、相手が亡くなると三月以内に後を追うのが仲のいい夫婦だと法律では決まってます。決まっちゃいませんけどね。うちの